本当にシャンプーですごい、ね、匂いもいいし、なんかめっちゃツヤ出ない、めっちゃ、これこんなかつてない、かつてないこれアイロン入れたからって言うんじゃなくて、このシャンプー売ってないんですか、これね、今あれ発売前なので、はかり、はかり売りじゃないな、ちょっと分けてあげると思います、置きますか、はい、結構良くないですか、すごい、めっちゃいいっすね、すごいいい、めっちゃ強いやらせじゃないよ、今自分から言ってきたの自分から言ってきたのね、すごいノーチというシャンプーえ、これいいっしょ、すごい、俺もね、ぶっちゃけこれ、かつてないですかね、そうだよね、すごい、びっくり、いや、これほんとかつてないっていうか、ね、ちょっとそれに便乗していいこのシャンプーはね、今まで美容人生の中でほんと、一番自分の中で刺激を受けたこれめっちゃいいと思うんだよ、めっちゃすごいです、すごいよね、すごい、いや、ほんとそうなんですよ、これめっちゃすごいんだよ、すごいなってずっと見てました、感動したの、シャンプーこれで洗ったら、ほんとツヤ毎日出るよ、癖も抑えるし、しかも超サラサラっていう、うん、ね、匂いがまたいいんだよね、お母さんもちょっと癖毛なんで、あのね使わなくて、お母さんに使わせてほしい、お母さん、あの自分は使わないでお母さんに使わせて、いや本当お母さんに使わせたら違いが分かるから本当あのね、お母さんを感動させたい、どっちかっていうと多分ね、これ一回使ったらハマるよ、絶対、すごい、間違いなく売ってるとこもないですね、そう、山田さんが帰り道帰り道に美術パラクティから美術パラクティから、でもすごい、そう、まだちょっとネット販売がまだ先になっちゃうんで、そうなんですよ、まだ本当にまだ販売してないんですよ、来れば買えるんですか、買えますね、ネットだとネットの送料かかっちゃうから、うちで買った方がいいかもしれない、それだけ帰り道帰り道に買いに来てくれるかな、これ絶対お母さんに、これはさ、お母さんのところでさ、広めてほしい、お母さんの病院で、え、すごいでしょ、めちゃくちゃすごい、感動だよね、もう本当に、なんか今までシャンプー勧めたことないけど、本当お客さんに最近これ勧めてる、これいいよ、くせ毛に合うんだよね、すぐ買いに来ちゃうかもしれない、これと、あとこちらもお願いしますこれとヘナジェルは、ヘナジェルヘナウォーターはすごい合うんで、同じ人が作ってますからね、だからすごいいいです、ボロっていう宣伝、北海道の優しい恵みがたくさん詰まって、朝使いたくなる、朝とか夜とか洗いたくなるシャンプーですね、きっと洗うのが楽しい、これでも本当普通に買うとめっちゃ高いシャンプーなんですけど、すごい安いんですよ、このシャンプー自体すごくないですか、本当すごい安いんですよ、本当にそこがびっくりです、高いシャンプーだといいけどお客さんもったいになっちゃうので、宣伝とかもお金かけないでやってます、ここも多分くせ毛なんで、ここ分かれない、分かれなくちゃ、いや、分けたいんですけど、なんか微妙に分かれないんですよ、あ、ここがそうなんです、